はい、皆さんこんにちは。今日はアミディ先生のお知らせと、あとおすすめのアプリ1個紹介していきたいと思います。で、お知らせというか、この前もちょっと話したんですけど、この Adobe Max ですね、ロサンゼルスで行われている Adobe Max っていうクリエイティブカンファレンスがあるんですけど、これにですね、今私行ってます。で、これが11月の4日から11月の6日なんですけど、これ招待していただいているので、今ですねロサンゼルスに私います。で、これ放送してるのは日本でね撮影してから行ったんですけど、この Adobe Max に行ってる間ですね、ちょっと、YouTube お休みするので、Twitter の方とか、あと Instagram、 あとは iPad Mate の人はですね、そっちに情報をガンガン流してるので、ぜひそっちを見てほしいなっていうお知らせです。で、Adobe Max なんですけど、こんな感じ。これ去年のね、画像なんですけど、本当にすっごいでっかいカンファレンスで、毎年大注目 の、 クリエイティブイベントっていう感じですね。で、今これ見てるのはフリッカーっていうサイトなんですけど、フリッカーっていうサイトで Adobe Max って調べてもらったらいっぱい画像が出てくるので、よかったらね、興味ある人は見てみてください。で、私去年の Adobe Max はですね、日本のやつに行ってきたんですけど、そこですごい注目だったのはこの Photoshop for iPad ね、Apple とコラボしてもう最高傑作みたいな感じですごい大々的に扱われててですね、で、まだ完成してないとパブリッシュされてないという感じなんですけど、まあこういうのが見れたりするって感じですね。で、これは Apple のフィルですね、フィルシラーと、あと Adobe のスコットっていう人の対談だったんですけど、フィルはね、この前のね Apple 発表会の時にすごい至近距離で彼のプレゼンテーションを見てたので、めっちゃなんか親近感があるんですけど、まあ、今年もね出てきてくれるといいなというふうに思ってますね。で、会場の雰囲気はこんな感じですね。もう多分めちゃくちゃ広いんでしょうね、ホールとしては。日本では、横浜パシフィコっていうところでやるんですけど、多分それの何十倍の規模でアメリカの方ではやられていると思います。その辺もねちょっと Vlog 撮ってこようと思っているので、ぜひね楽しみにしておいてください。で、さっきも話したんですけど、この Adobe Max 行ってる間はですね、ちょっと YouTube アップロードできないので、Twitter もしくは Instagram の方にどんどん投稿していくので、ぜひ見てください。現場のね本当リアルな感じとかをね、どんどん写真とか映像とかで投稿していけたらと思ってます。Twitter も Instagram の方もアミティ先生って検索してもらったら一発でヒット出てくると思うので見てください。で、 Instagram の方はですね、投稿じゃなくてストーリーの方ですね、顔のところタップしたらストーリー出てくるので、そこにどんどん上げていきます。で、当日はですね、私この Twitter と Instagram をやりながら YouTube を撮るっていうね、もうめっちゃ大変なんですけど頑張りたいと思います。もうスーパーアミティ先生になって、みんなにこう情報をねどんどん配信していくので、ぜひ楽しみにしておいてください。iPad Mate の方のもですね、 iPad Mate の方にどんどん投稿していくので、楽しみにしていってください。で、これ今 iPhone の方で映ってるやつは、この前 Apple 発表会に行った時のやつ、ストーリーで履歴で残してるので、そっちもね見てみてもらえればいいんじゃないかなって思います。で、こっからなんですけど、ちょっと今日のおすすめのアプリ紹介していきます。で、今日おすすめするのはこのモモンドっていうアプリです。で、これ何かっていう と、航空チケットの格安チケットが一瞬で比較できる、まあ、アプリですね。サイトもあるんですけど、アプリです。で、私これイギリスに留学してた時からすごい使ってて、まあ、今でも愛用してるんですけど、今回航空チケットを取った時にこのサイトじゃないアプリを使って比較したので、ぜひ見てほしいなって思います。で、まあ、簡単に言うとですね、ブッキング .com とかエクスペディアとか、あとスカイスキャナーとかっていう他にもいろいろこういうねサービスあると思うんですけど、それの中の一つだと思ってもらえればいいです。で、すごい簡単に使えるので、今日はねこれをさっくり紹介していきたいと思います。で、アプリ立ち上げたらこういう画面になるので、一番上の航空券かホテルかレンタカーか、どれを予約するかっていうのをまず選択します。で、今回はこの航空券なので、往復っていうところをチェック入れた状態で、出発時点とあと目的地の空港の名前を入れます。で、今回は成田空港から、ロサンゼルスの国際空港ですねまで、行きます。
で右下の旅行者名の人数ですねとあとエコノミーかビジネスかを選んで左下の日付です。で今回は3日から7日まで行ってます。でアドビマックスの発表会自体は11月の4、5、6ですね。で3と7は移動っていう感じでスケジュール組んでます。結構ね今回も弾丸で行っていきたいと思います。でこの条件で検索かけたら勝手にね格安のチケットをいろいろ検索して比較してくれます。でヒットかかるとこの上にですね最安値とか最短おすすめっていうのが出てるんですけど、最安値にしちゃうともう移動時間が44時間とかもうすっごい長い時間になっちゃうので、おすすめは最短の方にするか、それかもうおすすめタブのところで私はいつも選ぶようにしてます。でおすすめタブのところに行ったら、点数とかついてて10点満点のやつとかを選ぶとすごいいい条件で旅行することができると思います。で今回検索したやつだと、成田空港からロサンゼルスまでで1400ドルですね。だいたい15万円ぐらいで往復することができますね。私買ったのちょっといくらだったか忘れちゃったんですけど、3ヶ月前ぐらいに買いましたね。でここクリックするとこの航空会社のページに飛ぶので、詳細を見るっていうボタンを押してください。でそうすると今回の場合はアメリカンエアラインかの方の航空会社のページに飛びます。でそこからもう簡単に予約とかねキャンセルとかすることができます。でもしブラウザー上で見たい場合はですね、この右下の共有ボタンのところからサファリでウェブページで開くっていうところを押すとサファリで開くことができますし、あとはアプリ内の方でお気に入りとかの登録もできるし、メールとかでね誰かに送ったりすることもできます。で私このアプリのすごい好きなところがですね、この上に料金カレンダーっていうね薄いバーが見えてると思うんですけど、ここを押すと日程のグラフみたいなのが出てきて、一番価格が安い日をこう比較してみることができます。で今3日なので3日が一番安いんですけど、次に安いのが6日とかで、その次の7日になるともうすごい値段が跳ね上がっちゃうので、ここでいつ出発するのが安いか、あとはキロの方ですね、キロもこうやって自分で選べます。でこんな感じで好きなところ選んで一番安い価格で旅をすることができるので、私ねここの機能がすごい好きでモモンドをめっちゃ使ってます。であとはねこのホテルのタブとか、あとレンタカーのタブとかもあるので、ホテルもレンタカーもこのモモンドの中から取れるっていう感じですね。今回は私ブッキングドットコムの方でホテル取ったのでこれは使ってないんですけど、でもねいろいろ写真とかも豊富に載ってるのでぜひおすすめです。よかったら見てみてください。はい、ということでねこんな感じでモモンドの紹介は以上なんですけど、本当はねもうちょっとだけ長居したいなと思ってたんですけど、まあちょっと次のお仕事があるのでサクッとね帰ってきちゃうんですけど、まあ、短い期間でもすごいたくさん楽しんできたいと思います。Adobe Max のね本場はもうねずっと行きたいなと小さい頃から高校生ぐらいの時から思ってて、ようやくね夢が叶うというか本当に嬉しいなと思ってるので、いっぱいいっぱい楽しんでいきたいと思います。はい、ということで今日は以上にしたいと思います。ぜひね Twitter と Instagram フォローしてください。では次はですね Vlog 動画かなでお会いしましょう。はい、ではご清聴どうもありがとうございました。バイバイ。